私は都内の会社に勤める普通のサラリーマンで、4歳違いの兄がいる。兄貴と私は二人きりの兄弟だ。あの事件が起きる前までは、私たちは仲のいい兄弟だった。父は肺の病気を患っていて、先が長くないことをいつも憂いていた。父は、父の妻、つまり私たちの母さんを一人残していくことが気がかりだったのだ。いつも私たち兄弟二人に母さんのことを頼むと言っていた。私が亡くなったら誰かが必ず母さんと一緒に住んでほしい。母さんが一人で寂しい思いをしないように二人ともよろしく頼む。と、それはまるで父の遺言のように私たち兄弟の耳に残った。私と兄貴はその都度、父さん、わかっている。母さんのことは心配しないで。と答えた。そして、父は私たち兄弟に母の今後のことを頼むと安堵するように言ってしまった。父が言ったのは私が結婚した直後のことだった。兄貴はすでに結婚して二人の子供がいた。私は兄貴が父の遺言を守って母さんと一緒に暮らすのだろうと思っていた。なんと言っても、兄貴は長男なんだから、父との約束を果たす役割があるはずだと私は思っていた。ところが、意に反して兄貴は母さんと同居することを拒んだ。兄嫁が同居したくないと言っていると後から聞いた。父のいなくなった実家はがらんとしてとても寂しいものだった。その広い実家に母さんはポツンと一人寂しく座っていた。母さんは私に言った。兄貴は私のことが重荷になったのね。兄嫁の京子さんは私と同居するのを嫌がっているのよ。そうして、こう付け加えた。父さんが私と同居してくれとあんなに一生懸命にお願いしていたのにね。お父さんの遺言でもあるのに、どうして分かってくれなかったのかしら。私はいたたまれなくなって、すぐに実家を後にした。そして、父との約束を守らなければ。なんと言っても、母との同居は父の遺言だからな、と思った。私は、新婚の妻の椿を説得して、母と同居することにした。椿は言った。どうして？次男の嫁の私がお母さんと同居しなきゃいけないの？嫌よ。困っちゃう。同居すれば、椿の通勤時間は2倍にもなるからだ。母さんは、私夫婦との同居をとても喜んでくれたが、私は妻の嫌がる気持ちを何とか説得して、母と同居してもらったという負い目を感じていた。それよりも、同居が嫌だという兄嫁を説得できない兄貴の不甲斐なさに腹を立てていた。今なら、全くの二世帯住宅にしておけばよかったと悔やまれるが、私は父の遺言を守って、敷地も移住空間も分けることなく、母との同居を始めた。父は、堅くなに、敷地も居住空間も分けてはいけない、と繰り返していた。その言葉の意味がわかるのは、まだまだずっと先のことになる。そのため、同居は母と妻の椿との小さないざこざから始まった。キッチンでは、椿さん、何ですか？この食器の洗い方は。まだ汚れが取れていないじゃないの。ほらね。鍋の洗い方が雑すぎます。まだ汚れがついていますよ。洗濯機では、椿さん、あなたは本当に大雑把な性格ね。洗濯物は色別に仕分けして洗濯ネットに入れて洗うということがわからないの？干すときは広げてハンガーにかけるの。洗濯の仕方もなっていないわね。などなどの母の容赦ない小言が椿に飛んだ。
当たり前だ。椿はまだ新婚さんで、家事の初心者だ。一方、母は、私たち兄弟を立派に育て上げた主婦の鏡のような人だ。そんな母のネチネチした小言に、椿が反発を抱かないはずはなかった。お母さん、お言葉ですが、これが私のやり方なんです。私は効率よく家事をやろうと思っているだけなんですから。いちいちうるさく口を出さないでください。と、妻の椿が反論して、二人は言い合いを始めてしまう。絵に描いたような嫁姑問題の浮上だ。私は大切な母と妻が言い合う姿など見たくない。どちらも私にとっては愛しい人なのだから。こんな時、姑よりも嫁の肩を持つのが最善の方法だという説もあるが、私はどちらにつくこともできずに、悶々とした日々を送ることになった。ところが、妻の椿が意外な行動に出た。キッチンをリフォームしたのだ。母と私たちのシンクを分けて、おまけに私たちの方に食洗機を取り付けたのだ。これでシンクでのバトルは解消した。洗濯機問題も洗濯時間を分けることで問題を解決した。つまり、椿は夜の入浴後に洗濯機を回す。母はいつも通りに朝洗濯する。このようにして小さなバトルは少なくなっていったが、私の気づかないところで妻の椿には嫌な思いをたくさんさせてしまったと思う。同居してすぐに妻と私には子供が2人生まれた。私と椿は共働きだったので、幼い子供たちを保育園に入園させた。まあ、椿さん、こんな小さい子供たちを保育園に預けてまであなたが働く必要はあるのかしら。椿さんが働かなくても十分に生活していけるでしょうに。子供たちがかわいそうだと思わないの？私は私の子供たちが小さい時は自分の手で大事に育てたものですよ。だから私の子供たちはこんなに立派に育ってくれて私を大事にしてくれます。と母が言う。すると負けず嫌いの妻の椿が、あら、お母さん、お言葉ですが、今の世の中は生きがいを持って働くのが新しい生き方なんですよ。新しい生き方を理解してもらいたいものです。と反論する。おまけに思わず口が滑って言わなくてもいいことを言ってしまう。お母さんの長男さんはどこが立派に育ったんですか？お父さんの遺言も守ることができずにお母さんを一人ぼっちにしたじゃないですか。母は目に涙を浮かべて父の仏壇に行ってしまう。こんな小さなバトルは日常茶飯事だ。女は弱し、されど母は強し、というように椿もなかなか口答えが様になってきた。そんな嫁姑問題の訴状に上がった子供たちも、いつの間にか小学6年生と4年生と成長した。子供たちは学校から帰宅すると、真っ先におばあちゃんの部屋に行って、おばあちゃん、おばあちゃん、今日ね、と言って、慕っておやつをもらったり、宿題をして過ごしている。そんな時の母の顔はとても嬉しそうだった。母に新しい生きがいができたのだ。母は張り切って孫の宿題を点検したり、おやつを用意したりしていた。そんな暮らしの中で、高齢になった母は体調を崩して入院することになった。私と妻はお互いに都合をつけて、毎日見舞いに行った。母が必要なものや食べたいものを聞いて届けた。もちろん、兄貴にも母の入院のことを告げた。兄貴は一人で見舞いに来るが、兄嫁の京子さんが来ることはなかった。母は、京子さんはどうしたの？と兄貴に聞くが、
兄貴は困ったように、京子もいろいろと忙しくてね、今度お見舞いに来ると言っているよ。と言うばかり。兄貴の2人の子供たちも高校生になった。勉強や部活に忙しいとかで、あまり見舞いにも来なかった。そんな時の母は、とても悲しそうだった。私たちの子供たちは、小学校からも近所の病院に放課後になると毎日見舞いに行った。おばあちゃん、今日ね、学校でね、こんな授業をしたんだよ。と、いつものように話しかけている。そんな時の母は目を細くして、まさしく目に入れても痛くない孫と楽しそうに話している。母は、椿さんと孫が毎日来てくれるので寂しくないよ。と、とても嬉しいと言っていた。入院から半年後、母は意識が朦朧として集中治療室に入ることになった。兄貴は慌てて病院にやってきたが、兄嫁はなぜか来なかった。その後、母は一回意識が戻って、私と椿、孫たちを見て、ありがとう、椿さん。一緒に住んでくれてありがとね。兄貴のお嫁さんの京子さんは、やっぱりまだ来てくれないんだね。と言って目を閉じた。そして、そのまま行ってしまった。母の葬儀の日、母のお通夜には、兄嫁の京子さんと高校生の2人の孫はやってきた。翌日の葬儀には、高校生の2人の孫は部活の試合があるという理由で列席しなかった。さすがに兄嫁の京子さんは長男の嫁として列席した。しかも兄貴が喪主で京子さんは喪主の嫁としてだ。なんと言っても長男だからな。と兄貴。椿の実家の親戚はもちろんお通夜と葬儀に列席してくれたが、陰でこそこそと兄嫁の振る舞いに憤慨していた。葬儀が終わった。その日、兄嫁が口火を切った。もちろん、お母さんの遺産は二分割ですよね。銀行口座に残っている預金も半分に分けてもらえますからね。それに、このお母さんが住んでいたお家、お母さんのお部屋、この不動産も処分して現金にしてくださいますよね。なんて言ったって、私は長男の嫁なんですから、長男の取り分はきっちり分割してもらえますからね。我が家の子供たちは高校生で、これから大学進学が控えていますので、現金が必要なんですよ。私は思わず、はぁとなってしまった。妻の椿は黙って下を向いている。兄貴はさすがに恥ずかしさでそっぽを向いているが、京子さんの言い分にうなずいている。兄嫁はガーガーがなり立ててくる。母の葬儀が終わったばかりなのに、呆れた行為だ。しかし、兄嫁の母の持ち分であるはずの不動産に対する言い分は、全く筋違いのものだ。家と敷地の不動産に母の持ち分はない。同居するときにすべて私の名義に書き換えてあったからだ。居住部分も母と私たちの居住部分を分けていないので、すべて私たちのものだ。そんなことまで心配したであろう父の配慮を私はありがたいと思った。まさしく、親の小言と礼酒は後から聞くの言葉通りだ。私は反論もせずに黙って兄嫁の言い分を聞いていた。そんな様子を見るのに耐えられなくなったのであろう。母の甥、つまり私たち兄弟の叔父が口を開いた。おばさんはこんなこともあろうかと、いろいろと弁護士さんに相談していると言っていたぞ。もし、財産分与で困った時は、弁護士さんに聞いてほしい、と言っていたと。弁護士さんがやってきた。その手には母の正式な遺言書が握られていた。そこには衝撃の事実が書かれていた。母は父が残した
膨大な遺産を相続していたのだ。父は不動産や株で膨大な遺産を母に残していた。父は孫子に見たを残さずの精神の持ち主だったので、その財産はずっと秘められていた。その財産を密かに母が引き継いでいたのだ。父が亡くなる時に母と同居してくれた方に3分の2の財産を、残りの3分の1を同居しない方に残すようにと母に遺言していた。それは弁護士さんも立ち会いのもとで正式な証書に残されていた。私と兄貴のどちらかにあんなに同居を迫った父の気持ちが今は痛いほどわかる。そして結局は私が同居することになったのだ。母は病院に入院する数日前に弁護士さんに遺言書を書き加えてもらったという。妻の椿に幾ばかの財産が残るようにしてあった。次男の嫁なのに同居してくれてありがとう。長男の嫁には捨てられてしまったけれど、椿さん、今まで大事にしてくれて本当にありがとね。という言葉が添えられていた。私の小学生の2人の孫にはいくらかを、今までいつもおばあちゃんのことを大事にしてくれてありがとうね。兄貴の高校生の2人の孫にもいくらかを、これから大学生となるのだから進学費用に使ってくださいね。孫にも公平に分けるようにしてあった。賢明な母の考えそうなことだ。私も妻も2人の孫も、もちろん兄貴も泣いていた。なんとあの鬼嫁の兄嫁も泣いたのだ。お母さんのことが介護とかいろいろ考えると負担が大きいなと思って同居に踏み切れませんでした。この負い目でお見舞いにも行かずにごめんなさい。亡くなった後もお母さんを冒涜するようなことを言って本当にごめんなさい。許してください。と泣いた。でもお母さんの介護もしなくて、椿さんは遺産をもらえたのだからずいぶんお得だったわね。と嫌味を言うことも忘れなかった。まったく呆れた物言いの鬼嫁だなと私は思ったが、黙って聞いていた。財産分割が終わったところで、実はお母様から椿さんにこんなお手紙をお預かりしているんですよ。と弁護士さんが椿に手紙を渡した。椿さん、兄嫁に見捨てられた私と同居してくれて本当にありがとう。キッチンではいろいろと小言を言ってごめんなさいね。これから台所の仕事をしていく椿さんにしっかりしてほしくて、つい小言が多くなってしまったけど、椿さんは若い感性で食洗機を導入したり、私との動線を分けようと私のシンクを作ってくれたりして、本当に新しい時代の女の人なんだなぁと感心しました。洗濯機のことだって時間を分けようと提案してくれて、発想の転換はさすがですね。物事を柔軟に考えられる椿さんには脱帽です。古い考え方しかできない私はやっぱりダメ姑だったわ。孫たちの保育園の入園の時だって私はやっぱり古い考え方しかできなくて困ってしまったのよ。子供は3歳までは女親が育てなければならないとか、保育園に入園する子供は愛情が足りなくて優しい子供に育たないなんてね。余計な小言ばかりついて口数が多くなってしまって悪かったと思っています。椿さんに、でもお兄さんはお母さんと同居しない大人に成長しましたよね。と反論されて悔しくてね。お父さんの仏壇に手を合わせて、嫁の椿さんにこんなこと言われてとっても悔しかったのよ。と報告したら、お父さんがね、私に言うのよ。今時の若い考え方にお前もついていかなきゃならないんだよ。
ってね。それもそうだなと私は納得できたのよ。新しい考え方を私に教えてくれてありがとう。最後に可愛い孫たちを2人も産んで育ててくれてどうもありがとう。2人の孫は椿さんにとってもよく似て聡明でね。それにおばあちゃん大好きと言って私にとってもよく懐いてくれた。孫と一緒にいる時間は何者にも代え難い至福の時間だった。私はとっても嬉しかったのよ。椿さんは孫と一緒に誕生会を開いてくれたり、一緒にご飯を食べたり、おやつを食べたり、お買い物に行ったりできて本当にありがとう。まだまだ書きたいことはあるけれど、私ももうくたびれちゃった。と、母の感謝の言葉で締めくくられていた。その後、兄貴の子供たちは大学生になった。母の残してくれた遺産で外国の大学に留学することもできた。私の子供たちも自分の希望する人生を生きるためにこの遺産を使ってほしいと思っている。妻の椿は相変わらず私と一緒にいてくれる。バトルの相手が行ってしまってしばらくは手持ち無沙汰になっていたようだが、今は私を相手にした小言が増えたようだ。ささやかだが私にはそんなことが嬉しい。